西日本を横断して各地に大きな被害をもたらした台風10号は、今日正午に東海地方の南の海上で熱帯低気圧に変わりました。ただ今後も東日本を中心に大気の非常に不安定な状態が続くでしょう。明日にかけても雷を伴った非常に激しい雨が降り、大雨となるところがありそうです。明日夕方までの予想雨量は、東海で150ミリ、近畿で120ミリ、関東甲信で100ミリなどとなっています。土砂災害や低い土地の浸水、川の増水や氾濫に厳重な警戒が必要です。